春よ、来い。朗読、山口辰巳。春は嫌い。黄色い絨毯を敷き詰めたような菜の花畑で、君はそうつぶやいた。はしゃいで笑うみんなにはおそらく届かなかったであろうその言葉は、僕の心にだけなぜか舞い降りてきた。それ以来、僕は君から目が離せなくなったんだ。あれから長いような短いようなくねくね道を、僕はずっと君と一緒に歩いてきた。その道の途中で知ったこと、春が君にもたらした辛い別れ、心に刺さったトゲはまだ抜けないまま。君は今も春を嫌いなままだろうか。冬よりも固く閉ざした君の心が溶けていればいい。鮮やかな緑の葉が静かにそよいでいればいい。いつかあの日見た黄色い菜の花が君の心一面に咲き誇る日まで、僕はずっと君と歩いていこうと思う。